エミュー。はい、ここにあった水桶の持っていきました。じゃあ、この水桶、を回収した方がいいのかな。どんだけ飲んでるか見てみよう。こっちまで来ないでしょ、うん、まあ昨日脱走してたんですけどね。あそこ今いるところの扉が開いてたということですね。そうそうそう。昨日ここにいたよ。もう泣いてる。今ゴジラのドラミングみたいなの聞こえたでしょ。聞こえた。あれなんだ。味聞こえてきたらびっくりしちゃう。ゴジラが。メスなのに鳴くのね。フォーみたいなこと。うん。うん。エミューも。サイゼリアきっとない。これもまたじゃあ鳴き声じゃなくて音。音。ちゃんと首を膨らますっていう。どっちが向いてるか前。そうそうそう。もう触れたんだ。そう。近寄ってきた。どっちも？お互いに。ああ、へえ。昨日ここまであったの。飲んでますね。ちょっと蒸発したにしても。あ、なんか。この減り方は食べてるんじゃない、ね、で昨日小松菜を取りに行って、うん、あの10センチぐらいにちぎって、うん、めっちゃ投げた、うん、全部食べてる、うん、やっこ移動していくじゃん。触っちゃうよ。おいで。あ、どっちがカップ？こっち。タプが泣きまくるのね。あの垂れ下がってるやつ。すごいちっちゃい。おまけっていうのについてる。ハイダが痩せてんの。手でごまかしてんのか、うん、ダチョウよりもこいつらの方が恐竜の足をしてる。ほら足が3本。エリガ3本、怖い。なんだ、蝶々追いかけてるのか。雷神だ、雷神。スリスリもやめたしね。
おいで。また新しいお水持ってきてくれるよ。何を？意地は泣かないと。泣くのはタプタプ。エミューのオスってどんなの？実はあいつオスとかない。オスの姿は後で調べてみる。昨日山田さんがあっち側からめっちゃ蹴った。うん、なるほど。じゃああっちから行って。じゃあご飯食べなよ。そこに落ちてるでしょ。うん。本当だ。割れてないね。あ、あら、こんな風になった。中に、うん、中に巣があって、カバー。すごい。こんなすごいカバー作れる。あいつはまだ落ちてない。それ使ってなさそうっていうことで。うん、はい、皆さんも気をつけないと蜂の巣ができますよ。違う、蜂じゃなかった。そう、農場長はいずれ放し飼いにしたいらしいですよ。エミューを。そう。でも、放し飼いにできたら可愛い。放し飼いもしくはそのお散歩触れ合いエリアの人が入れるバージョン。うん、ああやりたい。ダチョウではできないことがね。そうですね。エミューだとできるので。綺麗に買ってくれてね。ね。使えそう。水道があった。忘れてた。なるほど。まあ、でもこれを越えるこの橋で乗ってくればよかった。まだ入れる量が少ないんで。はい、ありがとうございます。でももう、もう十分じゃない。よし、では山田さんは農場長は木の底から入った。この方が楽だろうって言ってた。ね。そこにフォースあったんだよ。あ、そうだね。
今度からそこの放送とか。脱走。いえ、脱走はさせません。はい。はい。よっ。この時を待ってたんだって脱走する。え、脱走してもどこへ家に入るのかも。え、高速を走りに行って飲み気に帰るの。はい、お水だよ。美味しいよ。まだイジちゃんが慣れるのが早い。もうスリスリやめたし、だんだん獣道が増えてきたし。あ、本当だ。横にも広がってきた。最初この幅が狭いところ。そう、もうだんだんこっちもね。ね。いい調子だ。外見て何がいるんだか。はい、ということでエミューでした。カッちゃんの方が警戒心強い感じだね。うん。こいつ泣くのか。じゃあねー。